ズルイジョブ。今日のゲストは気象予報士の小坂優太さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。気象予報士とはどんな仕事ですか？気象予報士っていうのはいろんな仕事があるんだけど、大きく分けるとまず一つは天気を予報する仕事で、もう一つ二つ目が、天気をテレビとかで伝えるキャスターの仕事で、三つ目がこのテレビ局で働いている人に天気のアドバイスをする気象のアドバイザーの仕事です。気象予報士の仕事についてこれからどういう活動をしていきたいですか？そうですね、特に僕は防災の仕事に力を入れていきたくて、まあ、気象防災、大雨で、土砂災害が起きたり、川が氾濫して家が流されたり、家に水が入ってきちゃったりっていうことを、事前に予測をしたり、それをどういうふうに避難したらいいかっていうのを伝える仕事をしていきたいなと思っています。子どもたちに一言をお願いします。子どもたちに一言は、そうですね、まあ、天気って晴れたり雨が降ったり、まあ、空が積もったりいろんな現象があるんだけど、なんで晴れたりするのか、なんで雨が降ってるんだろう、なんで雲が浮かんでるんだろうっていう、そういう疑問をが頭に浮かんだら、まあ、ちょっと自分でいろいろ調べてみて、それで答えを見つけて、天気って面白いなと思ったら、まあ、気象予報士の仕事があるんだなっていうのをもう一度思い出してほしいなと思います。わかりました。いろいろ教えてくれてありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。